もう平井義トータルで何か渡辺佳菜子選手が、気をつけてるポイントあったりしますか？トータルではなるべく少ない抵抗で泳ぐっていうのを一番意識していて、私はプルもキックもどちらかが特別すごい強いっていうわけではないので、そのトータルでの抵抗の少なさとそのキックとプルが合わさった時にその進む力になるっていうイメージだと思うので、抵抗の少ないっていう形は特に意識して